皆さん、こんにちは。恐竜博士チャンネルへようこそ。今回の動画は、中国で発見された新たなスター恐竜、ズケンティラニスを紹介していきます。中国のティラノサウルスと言われている彼らは、どれほどの体格を誇り、どれほど驚異的な存在だったのでしょうか。今回は、そんな偉大な恐竜と呼ばれるズケンティラヌスの生態や魅力に迫っていきます。このチャンネルでは、恐竜のことをもっと詳しく、子供から大人まで楽しくわかりやすく学べる動画をモットーに作っています。古生物や歴史などに興味がある方は、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは、一緒に恐竜の世界を覗いてみましょう。ズケンティラヌスは、約8360万年前から7210万年前に生息していた大型肉食恐竜です。全長、約10メートルから12メートル。体重は、約 5.4 トンと推測されています。この体格は、ティラノサウルスの仲間であるタルボサウルスに匹敵します。ズケンティラヌスとは、諸城の暴君という意味を持ちます。諸城とは、発見された中国の地名です。また、暴君という名前がついていることから、ティラノサウルスの仲間だということがわかりますね。生息地は、中国。分類は、獣脚類、ティラノサウルス科。2009年、中国山東省でティラノサウルスに匹敵する大型肉食恐竜の化石が発見されます。2011年、その獣脚類の化石は、ズケンティラヌスマグヌスと命名されます。マグヌスとは、偉大、巨大という意味を持ちます。発見された化石は、右の上、顎骨と左の破骨の化石で、どちらも、非常に大きい骨をしており、上顎の長さは64センチもあり、これは、ティラノサウルスやタルボサウルスに匹敵します。以前までは、ティラノサウルスズチェンゲンシスという名前が付けられており、いかに、ズケンティラヌスがティラノサウルスに近い恐竜だとされていたことがわかりますよね。しかし、見つかっている骨が少ないため、他のティラノサウルス科の恐竜たちのように優秀な恐竜であったのかは定かではありませんが、発見者による論文では、ズケンティラヌスは、間違いなく、ティラノサウルス科の恐竜の中でも優れた恐竜だったことは間違いないとされています。ティラノサウルスの体重は、約6トンから8トンで、ズケンティラヌスは、約 5.4 トンという驚異的な大きさを誇っていることから、これがもしも事実なのであれば、同じティラノサウルスの仲間、そしてアジアのティラノサウルスとしても知られているタルボサウルスよりも強かった可能性も考えられます。また、ズケンティラヌスの化石が発見された諸城の地層からは、シャントンゴサウルスやシノケラトプスの化石も見つかっています。ズケンティラヌスの特徴なのですが、まだ化石がほとんど見つかっていないため、謎に包まれています。しかし、発見されている上顎の化石の特徴から、ティラノサウルス亜科の恐竜と区別されており、歯の特徴からもタルボサウルスとは異なる恐竜だとされています。また、この歯は、ティラノサウルスよりもわずかに小さいのですが、タルボサウルスよりもわずかに大きかったとされています。ズケンティラヌスはティラノサウルス亜科に分類されていますが、現在ではティラノサウルス亜科は3つに分類されていて、説明すると長くなるので省きますが、ズケンティラヌスはティラノサウルスの姉妹関係にあるとされています。しかし、ある学者は、歯の化石の損傷がひどいことから、ティラノサウルスの歯と比較することはできない、と述べ、タルボサウルスの姉妹群に位置づけされていたりもします。どちらにせよ、ティラノサウルスに、近縁の恐竜に変わりはないのですし、
中国の偉大なる暴君と呼ばれる理由もうなずけますよね。また、ズケンティラヌスは、タルボサウルスよりも、大きな腕を持っており、この腕は、ティラノサウルスの腕と同じ比率だったとされています。ズケンティラヌスの化石が発見された同じ地層から、シャントンゴサウルスやシノケラトプスの化石が発見されていることから、中型や大型の草食恐竜を捕食していたと考えられます。ティラノサウルスやタルボサウルスの生態からわかるように、目の前を通り過ぎるものすべてを食い尽くし、群れを作って狩りをしていた可能性が高いと考えられます。ここからは、恐竜博士の分析になるのですが、ズケンティラヌスは、本当に 5.4 トンもあったのでしょうか。それについてなのですが、ズケンティラヌスは、タルボサウルスよりも、大きな腕を持っていたことから、驚異的な体重である 5.4 トンは考えられると思うんですよね。ティラノサウルスと同じ比率の腕を持っていたということは、それだけ体も大きかったということですし、ティラノサウルスに近い体重を持っていても不思議ではありません。そうなると気になるのが、ズケンティラヌスはタルボサウルスよりも強かったのか、そして唯一ティラノサウルスを倒せる恐竜は、もしかするとズケンティラヌスしかいないのではないか、やはり気になりますよね。そちらに関しては、今後、対決動画を作りたいと思います。アジアのティラノサウルス頂上決戦、非常に楽しみな内容ですね。ちなみに、皆さんは、タルボサウルスとズケンティラヌス、どちらが勝つと思いますか？皆さんの予想を参考にしながら、動画をこれから作っていきたいので、ぜひ、コメントで教えてください。タルボサウルスよりも、大きな体格を持ち、あのティラノサウルスに匹敵する強さを持つとされている恐竜、ズケンティラヌス。中国の恐竜をすべて滅ぼすほどの力を持つ恐ろしい恐竜、ズケンティラヌスの今後の研究に期待ですね。それでは、次回の恐竜博士チャンネルでお会いしましょう。